から皆さんと話しながらちょっとどうしていくか決めできればなと。監督いただく情報が今目の前に並ばせていただきます。青丸じゃんって。あ、青丸な、青丸だ。あ、確かに後ろ見て、したらアクシーみたいな。こうやってさ、編集してカップ変えてさ、ポコッて出てくる。わーわーで、踊ってる。あー、スルスル言いながら、うん、なんかいろいろ見せないと。ここら辺、下駄箱とか歩いてもうストーリー生まれてますね。スキンなんか、荒い荒いスキン、荒いスキン、荒いじゃあお願いします。右足はどうかな。いいかも。このジャンジャンジャンの音でジャンジャンジャンって伝えたな。そしたらなんか4人でできたらいいな。オキシーってできそうじゃん。すごい、あーってなって、そしたら一回ここでカットしてもらって、はい、ミニがパッてここに、まあ、置いてもらうかなんかしてもらって、はい、はい、置きます。わー、大きしい。釣れてるかも。まだ許容範囲だけど、完全したらなおよし。じゃあ、もう一回やります。はいはい。わぁ、大きしい。今のところめちゃめちゃバスバスと、バスバスと、バスバスと大きしいぐらいの感じで。あと締め方ね、締め方、あの最後ポーズして、はい、4人ギュンってアップになってもいいかな。監督的には OK でしょうか。大丈夫大丈夫OK です。大丈夫ですか。告白の手紙的な、うん、あ、2人が入ってきて気づいてこれ塗ってる後ろに向けて食べるみたいな感じで。スルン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 。スキン、洗い。スキン、洗い。で、またタップする。スルンスルンスこうなって、もうちょっとじゃあカメラ。そうですね。スキン、洗い。スキン、洗い。めっちゃいいバランスが。できのほど、いや、いい感じじゃないですか。結構楽しいですね、うん、ちゃんとしたカメラと照明さんもいらっしゃってっていうのがちょっと初体験。いつもね、フラッシュ焚いて埃が映って諦めたりとか。プロフェッショナルすごいな。これ使ってるんですよ。泡で出てくるバージョンをあのファミリーで愛用してます。弟が思春期なもんで。本当だ、本当だ。ユリだ。はいって言う。あ、そうだね、はいとかの方がいいかも。はい、今すぐ。はい、今すぐ。よし、行くぞ。3年3組までお越しください。はい、今から行きます。お、新しい学校のリーダーの皆さん、こんにちは。ロート製薬です。この度は初のアリーナライブ開催、誠に誠におめでとうございます。ありがとうございます。皆さんの欲張りなアイデアを楽しみにしています。あはーん、はーい、ありがとう。ありがとうございます。バチです。はい、おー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 す。よーい、スタート。やったるぞ。おーす。はい、ちょっと OK。 以上
初アリーナワンマンは我々にとって新たなステージ規模のステージなので、そこでどんな大きなことができるのかととてもとても興奮しております。監督ってでも言っても私たちずっと自分たちでいろんな動画作ってきてたんで、なんか日々監督だったみたいなところはあるよね。撮影も結構いつも通りな感じがしたし、でもやっぱちゃんとしたカメラで照明まで焚いていただいてやって、やっぱ本格的になるなとは思います。でもちょっともうちょっとここライトお願いしますとか、もうちょっとここ煽りでみたいなことをめぐプロフェッショナルの皆さんと一緒にやってるのはちょっとこう新しい感覚ではあったよな。新しいよね。私たちから照明の要望することってあんまりないよね。で撮り終わったら最後に監督 OK ですかって聞いていただいて、OK です。監督集団はい、監督集団でやらせていただきました。我々、はい、欲張りましたよね、あの日。はい、あの日欲張りました。高級エクスペンシブ寿司、わーいただきました。いただきました。先日いただきました。本当にもうこういうレベル、こういうレベルの、こういうレベルで、よいしょ、よいしょ。よいしょ。よいしょ。こういうレベルの寿司。ちょっとお手洗い行ってきます。ありがとうございます。ありがとうございます。帰ってきました。ありがとうございます。Very expensive! Very expensive! もういろんなものをね、欲張って頬張らせていただきましたよね。はい、私、アクネス、ファミリーで使っておりまして、はい、なので、おなじみの、感覚。お世話になってる。お世話になってる。本当に私の顔面がお世話になっております。ね、ありがとうございます。いつも。もっちりされてるみたいな。どんなテクスチャーなのかを使うのが楽しみだわ。もっちりして、肌がこう、肌で押し返してくれるっていうの。なるほどね。こすらず済むから肌にこう、敏感なものとかにもいいやな。そうそうそう。なんか、ゴシッとはいかず、なんか、乗ってみたいな。ぐらいで言ってくれる。思春期の弟がいるので、やっぱ、共に思春期から脱出できるといいなって、うん、まだ脱出していない、はい、まだしてないんだ。私もやや思春期が残っております。あら、そしてこれ、うん、オキシ気になってる、ね、気になってる。オールインワンだからこれ1個で済むらしいよ、うん、しかもなんかうるさらでこう保湿めっちゃされんのにベタつかない、うん、憧れる。あとね、うん、私たちの青春の青丸なんだよね。そうなんですよ。一緒じゃない。あら、運命、バコン、運命の青丸じゃない。バコン。わお、運命。わお。だからこっから生産されたと言っても過言ではない。過言ではない。どっちが先なのか。どちらが先なのか。意識していたのでしょうか。じゃあハンドクリーム。ハンドクリーム、ね、新しい新商品。うん。三種類匂いがあったね。うん。うん、これは桜の香り、うん。これがレモンフラワーの香りで。あとラベンダー。ラベンダーね。うん、撮影中にこう手の甲に塗らせていただいたんですけど、うん、なんか本当にベタつかなくてサラサラでした。この桜の香りお気に入りです。うん、なんか全部香り変えだけどさ、優しくない、うん、なんか強くなくてすごい誰でも使えそうな優しい香りでした。優しい、全部おすすめです。エイジーファン、シャギン、我々と最高な青春を楽しむ準備できてますか？しっかりと心構えしてぶち上がる準備してきてくださいね。保湿もしてきてくださいね。わっしょい確かに保湿も忘れず。では会場でバイバーイ。